皆さん、こんにちは。SB テクノロジー代表取締役社長の畑でございます。本日はお忙しい中、弊社の決算説明会にご参加をいただきまして、誠にありがとうございます。それでは早速、始めていきたいと思います。本日お配りしております資料でございますけれども、この1と2、業績概況並びに第4次中期経営計画、これについてご説明を差し上げます。また3、4を含めたご質問を後ほど受けさせていただきたいと思います。まず一番最初にご報告しておかなければいけないことは、本年4月4日当社はプライム市場に移行することができました。ガバナンスの強化という意味で、社外取締役比率を過半数にするということで、新たに3名の取締役、すでに昨年度から弊社の顧問をお務めいただいて、取締役会並びに各種のレビューにもお付き合いをいただいています。6月20日の株主総会で決議いただきましたら、総勢9名の取締役、うち5名は社外取締役という形でスタートしたいと思っております。またこのプライム市場の要件でありますサステナビリティの推進というところにつきましても、マテリアリティを特定したり ESG に関するデータ開示の充実ということを図ってまいりたいと思っております。私どものビジョン、情報革命で人々を幸せに、技術の力で未来を作る、その中にどのようにサステナビリティについて貢献させていただけるかというようなことをまとめた基本方針がこちらでございます。計7つの基本方針に沿って活動を進めてまいりたいと思います。その中でも重要課題としてマテリアリティを特定、この6件を特定いたします。1つはこの10年フォーカスをしてやってまいりましたクラウド活用を推進することということであります。すでに、Amazon、AWS、あるいはMicrosoft、Azure の方が、全世界的にアナウンスがございましたが、AWS においては、通常のオンプレミスでシステムを置くよりも、クラウドを利用した方が、電気の利用の量ですね、これが80% 削減できると。すなわちクラウド移行することによって、温室効果ガスの排出性削減に貢献できるというようなことがございます。これを推進していると、よりこれは図れるような形に、持ってまいりたいというふうに思います。また、DX の推進という中でお客様のデータ利活用を通じて本業に貢献していきます。3つ目はセキュリティでございます。企業や自治体への包括的なセキュリティサービスを継続提供してまいりたいと思っております。次にこの8年になりますけれども、農林水産省さんのデジタル化、あるいは農地のナビというあたりでずっとこの分野においてですね、食の安全確保ということで貢献してまいりたいと思っております。また2年より前のですね、コロナ禍におけるいろいろなライフスタイルの中で働き方の自由度、こういったことをテレワークも含めて実現をしてまいります。弊社においても約 75% の社員がテレワークを利用されているという状況でございます。最後に積極的な人材採用と合わせてその教育投資といったことを進めております。この6点、重要な課題、マテリアリティの特定をさせていただきました。さて、業績の概況でございます。決算サマリーを作ってございます。まず業績、売上、営業利益など全指標で過去最高を達成することができました。純利益の面においては、投資有価証券の売却により特別利益と来期以降、今期、今月から始まっているわけですけれども、次期以降に向けた構造改革のための特別損失を計上しております。今期へつながる受注の状況ですけれども、第4四半期としては過去最高の受注高、
受注残高で第4次中計に入っていけるという状況でございます。第4次中計、簡単に申し上げると、最終年度、24年度になりますけれども、営業利益を80億円持ち上げていきたいと。来たるべく25年度以降のタイミングで営業利益100億円台に向けた土台作りをこの3カ年で進めてまいりたいというふうに考えております。本資料に関します前提でございます。昨年度、2021年度から新収益認識基準適用をしておりますので、今期の売上高は661億円ということになります。昨年までの過去10年間、9年間においてですね、旧基準で計上しておりました EC の仕入れ額といったものがそのグレーで出ているかと思います。この今期使います成長率等々の説明においては、このブルーのところ、ここでの成長率ということでご説明をさせていただきますので、よろしくお願いいたします。連結の PL でございます。売上高は661億8300万円となりました。昨年に比べて136億円の増と、これは新収益基準同士での計算になります。営業利益は51億5200万円となりました。昨年に比べて12億9700万円、増減率としては 33.7% のプラスという形になります。経常利益はご覧の通りですが、税金等調整前の当期純利益と、税引き前利益でありますけれども、こちらにつきましては56億3300万円となりました。これは、投資有価証券の売却に伴う一時利益が載っているというふうにご覧いただければと思います。親会社株主に帰属する当期純利益というのは36億3000万円という形で、それぞれ 45%、49% という対象年比となりました。売上高に関しますブリッジでございますけれども、昨年度の総売上は704億円、ここから新収益基準の影響で179億円がマイナスされます。ですので今の新収益認識基準での調整後で言いますと525億円となります。そこに子会社の増加ということで、昨年第2四半期から連結しております会社の第1四半期分というものがプラスになってきますので、これが 7.9 億円、そして増収によるものというのが128億円合わせて661億円という形になります。ソリューション区分別ということでございますが、左側がまず売上高、右側が限界利益でございます。売上高に関しましては、黄色い部分 TS の部分が243億円から292億円ということで50億円、増えております。それから上の部分、クラウドをベースにしたソリューション、ビジネス IT とコーポレート IT というふうに挙げておりますが、これが240億円から328億円ということで88億円増収をしたという形になります。限界利益についても TS の部分が70億円から80億円、そしてクラウドでのソリューションが96億円から118億円と、このように移ってきているというふうにご覧ください。顧客別の売上高ではありますけれども、下のブルーの部分が法人公共、上の黄色い部分が SB グループということになります。SB グループにおいては246億円から307億円ということで66億。法人公共というカテゴリーでは258億円から334億ということで76億。というプラスになってございます。その中においても、この3年間中期計画でフォーカスをしてまいりました CIT、BIT、いわゆるクラウドソリューションになりますが、グループにおいても61億円から70億円ということで9億円のプラス、
法人公共においては179億円から259億円ということで、80億円のプラスということで大きく伸長することができました。また、TS の部分グループにおいてのところですけれども、ソフトバンク株式会社案件の範囲の拡大ということでこれも大幅な増収ということが見て取れるかと思います。営業利益の増減の要因ということでございますけれども、昨年 38.5 億円の連結営業利益が限界利益の増加によってプラス31億円と、テクニカルサービス TS の部分はこれの全体の 40%、 BIT、CIT、クラウドのソリューションが 60% でございます。人件費等と固定費の増加でネガティブ11億4000万円、損失引き当て等、大型案件、戦略案件もございますけれども、それらが 5.5 億と。それから3月18日の自治体セキュリティクラウドにおける配信サーバーの不法利用と、不正利用という形で起きましたインシデント。これにつきまして、対応コストとして 1.3 億円を引き当てております。そしてつないだところが 51.5 億円の営業利益だということでございます。税金等調整前の当期純利益の増減要因でございますが、 38.8 億円の昨年度に経常利益の 11.5 億円、それから特別利益というふうにしました有価証券、投資有価証券の売却によるもの、これが 7.8 億円のプラス、それから特別損失、今期から始まります第4次中期計画において、既存のソフトウェアの受客、あるいはコロナ禍において、出社人数が少ないことから、拠点の整理といったことを行いましたので、ここで特別損失が 1.8 億円出ていると、合わせて 56.3 億円のブリッジでございます。それから受注高でございますが、昨年490億円の年間受注金額だったものが586億円ということで96億円増えていると。それから受注残高に関しましては昨年度末が240億円でございましたが、今期末この3月末においては276億円ということでございます。276億円は今期 FY22 においてその7割程度が売上を計上する予定でございます。さて、第4次中期経営計画についてご説明をしたいと思います。3次中計におきまして、18年度3次中計前の333億円から661億円ということで約2倍に、営業利益も 25.1 億円から51.5億円に同じく約2倍に成長することができたというのがこの3次中計でございました。これから4次中計の重点領域ということにつきましては、この4つの領域ということ、それから冒頭申し上げましたマテリアリティを踏まえましたサステナビリティ活動の推進となる形でこの4つの集中領域にリソースを積んでまいりたいと思います。まずベースになってますのはセキュリティ、マネージドセキュリティサービス、あるいはグループのサイバートラスト社が進めております iTrust の認証サービス、こういったものがベースにあって、そして私どもの得意分野でありますコミュニケーションインフラ、それからデジタルマーケティング、アクセス解析等を含みます。そういったものをデータを集約する、集積する、そしてデータを活用するといったエリアに対して投資をしてまいりたいというふうに考えるものであります。合わせてこの中継、第3次中継で、進めてまいりました DX 化をフルサポートする方式と
クラウドの実績はおそらく、まあ、トップクラスの実績を残させていただいたのではないかなと思いますけれども、これからサステナビリティのためにですね、どんどんとクラウドの利用が進んでいくだろうというふうに思います。そういう際に実績のあるコンサルティングを進めていきたいと、そして実導入、そして運用という形になってきて、まあ、マネージドしたサービスで新たな機能の追加という形になります。もう一点大事なことは、前回の IR のミーティングでもお話をいたしましたが、当社がこの3年かけてやってまいりました、農林水産省の電子申請のプロジェクトの中で学んだことでございます。だから何かと言いますと、3000を超えるような紙による申請が農水省本省の中では行われていて、それが紙のままいろいろな他の省庁に流れていたり、あるいは新たにその専用機によって打ち直されたデータとして流れていくと、これを一連で流していくためのクラウドの導入、クラウドサービスの導入といったものをやるとともに、アプリケーション、その3000の電子申請のアプリケーションというものは、いろんな法律あるいは省令、そういったものによってですね、手続きが非常にかっちりと決まっていると。でそれを、もし私どものような SI の会社に投げられると、それを理解するまでに大変な時間がかかってしまう、これはなかなかできることがないということで、私どもが作りましたのは、基本的には、そのワークフローのフル申請の流れ、を作りますプラットフォームを作らせていただいて、そしてその上でいろいろな申請業務のアプリケーションを作るためのツール、環境、そういったものをご用意させていただいて、そしてなおかつ、農水省さんの例では3600名の職員の方々にそのツールの使い方、環境の注意点、あるいはこのフロー、 A パターンのフロー、 B パターンのフロー、 C パターンのフロー、数多くのフローがありますけれども、そのパターンでのフローのアプリケーション、すなわち申請書の作り方といったものを、教育をさせていただいた。結果として、その職員の方々で、実際のアプリケーションフォームというのは作っていただいたと。それが、3000余りある申請のうち、昨年度 末で2500ぐらい、非常に速いスピードで、それを実現していただいたと。これがこれから その DX を進めていく中でも、あるいはクラウドコンピューティングを進めていく中でも、あるいはサステナビリティを考えているも、こういうアプローチで一緒になって仕事をしていくのがきっと正解なのではないかなと。昭和24年の農地開放からまだ続いているような省令あるいは法律みたいなものもあります。手続き上非常に面倒くさくても、それが法律にのっとっているということであれば、私どもは勉強してその通り作るしかない。ところが職員の皆さんであれば、非合理なもの、そういったものはどんどん変えていける、まあ、そういうお立場でもありますし、そういうお力もお持ちであると、そういうことで、うまくコンビネーションが組めたんだろうというふうに思います。こういう形でのサービス的な導入、あるいはプラットフォーム的な導入、そういうのがこれから DX をどんどん進めていく鍵になっていくというふうに考えている次第であります。こういったものを推し進めれるような第4次地域計画書にしてまいりたいというふうに考えています。今後の成長の方向でございます。第4次地域計画、先ほど24年度に80億円というのを一つ前奏として設定をいたしました。その後第5次になるかと思いますけれども、その中においてはぜひ売上高1000億、営業利益100億、営業利益率 10% と、この数字というものを実現していきたい、その過程にあるというふうに思います。ただ本年度 FY22 年度におきましては、
1月の IR のミーティングでもご説明いたしましたが、長期にわたったノートンライフロック社との契約といったものが大きく見直しされる。その中におきまして、本年度はおそらく4億円程度の利益のダウンが見込まれておるということでございます。ですので、51.5 億円がスタートであるということになりますので、そこから4億円引いたところから何パーセントを伸ばしていくというような設定をしていかなければいけないと。そういう中において、少し、綿密な22年度の計画、それから先ほど概念としてお話をしました、フォーカス領域の4つ、あるいは、新しい、DX のサービスの提供の仕方といったものについて、もう一つ練り込みをさせていただく時間をいただきたいというふうに思っています。この4月1日に組織を変更いたしました。従来グループ向けの事業部と、そして法人公共向けの事業部というふうに設定をしており、その中に全てのリソースを事業部に入れていると。よかったことはお客様の声が直接聞けて、営業も技術も同じ目線で考えられたことというのが非常に良かった結果ではないかなと思っています。もう片方で、新たなコンピューティングの訪れといいますか、そのサービスに行き着くような、コンピューティングの訪れを実現していくために、事業部だけではなかなか厳しいということも分かりました。事業部は本年度から3つに分けます。グループの事業部、エンタープライズの事業、そして公共の事業部というふうに法人公共を分けて単独の事業部隊というふうにします。また、セールス&マーケティング本部、それから、セキュリティ&サービス本部、それから新規事業本部と、この3つの本部を束ねるサービス統括というものを新たにこの4月から設定しております。この1月の IR の発表以降もいろいろとそのメンバーたちで検討しておりましたが、もう一つ練り込みをしていくのに時間が必要だということで、中期の目標はお話ししましたが、今期どういう方法に出てということにつきましては、第一四半期の決算発表の7月の末ぐらいになるかと思いますけれども、その場でご披露させていただいて、今期の営業利益目標並びにアクションアイテム、そして3ヶ月分の手応えも含めてですね、皆さんにお話をしたいというふうに考えている次第でございます。繰り返しになりますが、営業利益はこの第4次中計におきましては80億円を目標とすると、FY24 においてですね、営業利益率は 9% 台、現状 7% 台でございます。この24年においてはおそらく、ノートライフトック社からのビジネスというのは、もう少し大きく基礎をしているだろうと、そうしますと営業利益率が 1% ぐらい、現状のままでいくと、ネガティブな状態になる。それを 9% 台まで上げていこうというふうに考えています。また従来 PIT、CIT というふうに呼んでまいりましたが、クラウドセキュリティ&サービスという一括りにして、今期328億円だった売上というものを500億円超まで持っていきたいというふうに考えています。この3つを第4次中期計画の原資料として掲げさせていただきたいと思っております。また皆様よりご指摘の多かった3次中計まで使っておりました限界利益、これでは内部のリソースをどこにどう使っているのかわからないと、他の会社との比較がしにくいというご指摘ございましたので、この第4次中計から売上総利益での開示という形にさせていただきたいと思います。またセグメントについても、3つの業種、そして、ソリューションというものをマトリックスで見れる形で、開示をさせていただきたいというふうに思っております。
最後に株主還元、今期、失礼、前期ですね、3月末の株主様に対して、プラス10円の増配と、そして年間では50円と、今期については上期25円、下期25円の、計50円の配当を予定していると。今期の都市有価証券の売却がありますので、一時的に 27.9% という配当成功になっておりますけれども、まあ、その一時的なものを除けば 33.4% と、このラインで配当成功を出していけるように継続をしていきたいというふうに思っている次第でございます。以上お話しました。22期から24までの第4次中期計画に全力を注いでやってまいりたいと思っております。ご清聴ありがとうございました。